YouTube ではトレンドなんです。かたくなに譲りませんでした。卵、ふわふわ。エッグヤザーの無敵テレビ。これから、友人の結婚式のスピーチ、友人代表のスピーチやってきます。よろしく。すごい緊張してます。おーい、エッグヤザー、滑らないで。滑れない。はい、俊介くん、さっちゃん、ご結婚おめでとうございます。そしてご両家の皆様、本日は本当におめでとうございます。このような素晴らしいお席にご招待いただきまして誠に感謝申し上げます。司会の方よりご紹介に預かりました新郎友人の矢沢雅人と申します。僭越ながらご指名をいただきましたので、お祝いのお言葉を述べさせていただきます。まあ、ここまでは固い、インターネットで調べた文章でしたが、ここから自分の言葉で、喋らせていただきます。まず俊介君と、本日呼んでいますが、皆様、僕たち友人は、俊介君のことをチャックと呼んでいまして、俊介君のあだ名はチャックというあだ名なので、この先は親しみを込めて、チャックと呼ばさせていただきます。チャックとの出会いは約8年前、僕が20歳、チャックが17歳の頃でした。お互いバンドをやっていたこともあり、共通のバンド仲間の紹介で知り合いました。初めて見た彼は上下緑のジャージで、港区の丸出しの池袋には不釣り合いな格好をしていました。僕は年上としてその格好がちょっと変じゃないかなということを伝えたのですが、チャックは地元秩父ではトレンドなんです。かたくなに譲りませんでした。僕はこいつとは仲良くなさらないなと思い、その日はそれ以上話すことはありませんでした。それから少し経ち、仲間同士で警備員のバイトをすることになり、現場に行ってみるとそこにまたチャックは現れました。しかし半年前とは違い、彼の格好は見違えるほど変わっていておしゃれになっていました。ここからも分かる通り、彼の長所は自分の間違いに気づきすぐ直すことができるんです。そこからまた少ししてチャックは大学に進学し、僕の通っていた大学のすぐ近所に引っ越してきました。それがこの吉祥寺です。チャック初めての一人暮らしです。そんなチャックから、矢沢さん、いつでも泊まりに来てください、矢沢さんがよければ毎日でもいいんだよと言われました。僕はチャックの言葉通り毎日のように泊まりに来ました。一つ屋根の下、同じ釜の飯を食う僕たちは仲間になったのです。本当に毎日僕はチャックと一緒でした。しかしそんな生活も数ヶ月経った頃には、僕が連絡をしても家まで行っても彼は居留守を使うようになったんです。またここでもチャックは自分の軽はずみな発言で変な居候が住み着いてしまったことを悔やみ、僕が泊まりに来るのを頻繁に失礼しました僕が泊まりに来る頻度を無理やりにでも減らしてきたんです。彼はできる男です。そんなチャックの自分の間違いに気づきすぐ直していったできる男伝説は他にもたくさんあります。まずは、バンドを辞める話です。学校の先生になると言ってバンドを辞めた事件というものでございます。チャックは、僕は教師になりたいのでバンドを辞めますとバンドを辞めてきました。しかしその後、教職の授業を一つも取らずに大学を1年留年して卒業しました。お父様お母様、あの時は、僕がついていながら誠に大変申し訳ないでした。罰として僕も一緒に、留年しました。そして就職が決まっているのにお笑い芸人になると言い出した事件です。これは知らない人もいるかもしれないのですが、みんなから散々止められたにもかかわらず芸人の夢は絶対捨てられないと言い張り、みんなの、説得を断り続けました。しかし約1ヶ月後に泣きながら電話がかかってきて、僕に芸人は無理でしたとその場で説明。そして今の会社に就職したというわけですね。これからも分かる通り、チャックは堅実な道をしっかりと歩んでいける男です。切り替えの速さには定評があります。そして何よりチャックは明るくひょうきんな性格で愛嬌もあるので誰からも愛される存在です。そんな彼だから周りにも常に恵まれ、彼の口から仕事や友人の不満を聞いたことはありません。ただ少し愛されすぎて甘やかされた部分もあると思います。そこは新婦さっちゃんが厳しく指導してくださいということで、最後になりますが、二人仲良く末永く幸せなご家庭を築いてください。簡単ではありますが、これをもって祝辞に返させていただきます。おめでとうございます。
ことではなかったからです。